ばいな。なかなかかからない。やばいな、こっち。今にも消えそうなセルモーターの音が響く中、スタッフたちは固唾を飲んで見守った。すると。お、来た来た来た。オッケーオッケー。およそ50秒の格闘の末、ユニバーサルも任務を果たした。